ディアローザヘアブック、オンラインサロン、今日の動画は、ゲストに来ていただいてます。実際にスタイリストさんに、モデルさんのヘアスタイルを作ってもらいましたので、それを撮影してみながら、写真を解説していきたいと思います。今日来ていただいたのはスタイリストさん、関田です。こんにちは、ミディダイビスの関田です。今日はショートのモデルさんを作っていきたいと思います。よろしくお願いします。でモデルちゃんがミコちゃんになります。前回までの動画では絞り、シャッタースピード、ISO感度、この部分について話をしてきましたが、今日は実際にモデルさんを撮影しながら見ていきたいと思います。今日はこの部屋の明るさに合わせて事前にカメラの方を調節してありますので、絞りは4になってます。シャッタースピードは125分の1秒、この組み合わせでちょうどよくなるようにしました。で ISO 感度の部分は難しくなってしまうので、とりあえず置いといて調節していきたいと思います。はい、よし、はい、撮れました。写真の方を見ていただきますと、絞りが4でシャッタースピードが125分の1秒、ここで試しにセッティングはそのままで絞りだけ少し暗くしてみます。絞りを 5.6 に切り替えてみます。 5.6 に切り替えるっていうことは、はい、今レンズの窓が F4 でこれぐらい開いてるんですが、これを 5.6 まで絞るとこうですね、少し小さくなったの分かりますか。もう一回いきますよ。これが F4 のところからレンズを通り抜ける窓の大きさを少し小さくします。これが今 5.6 っていう状態です。はい、じゃこのままシャッタースピードは変えずに、絞りだけ絞って写真を撮ってみます。はい、お願いします。はい、よし、撮れましたね。さっきの写真と見比べてみるとだいぶ暗くなっちゃいました。さっきの写真がこれです。ちょうどいい明るさで撮れてたものが、窓を通り抜けるレンズの窓を通り抜ける道、窓の大きさが小さくなることで写真が暗くなっています。最初窓が少し開いてるところの窓の大きさが小さくなってます。そうですね、今 F が4から 5.6 になった時に、ここの窓の大きさ、レンズの窓の大きさの面積が半分になってます。面積ですよ、窓の大きさの面積がちょうどぴったり半分になってる、これが F が4から 5.6 に変わった時の違いです。ってことは、ここからシャッタースピードが125分の1秒となってるところを60分の1秒に、125の半分の60っていう風に設定しました。これで撮ってみます。はい、お願いします。はい、よし、はい、そうすると写真の明るさが元に戻りましたね。一番最初の F4 と125分の1秒で撮った時の明るさを見比べてみます。はい、これが F4 の時、はい、もう一回切り替えます。はい、はい、これが 5.6 にした時、明るさが全く変わらないんですね。こういうふうに入ってくる光の量の明るさをきちんと理解して、シャッタースピードと絞りを組み合わせることで同じ明るさのまま撮影することができます。こうですね、シャッタースピードがそのままで絞りだけ狭くなってしまったっていう時は、写真がこういうふうに暗くなってしまいます。これを戻したのがこの写真ですね。はい、ここでシャッターを通り抜ける光の時間が倍になってますね。で次に試しにシャッタースピードをさらに半分にしてみます。30分の1秒、ここで時間が倍になってみます。絞りそのまま 5.6 です。シャッタースピードだけ30分の1秒にして、カメラに取り込む光の時間を倍長くしてみます。はい、じゃあ撮ってみます。はい、今度は写真が明るくなりすぎてしまったんですね。背景の色味も飛んでしまって、モデルさんの髪の毛の色とか肌の色っていうのも飛んでしまって、ちょっと失敗の写真になってしまいました。元の写真の明るさがこれで、シャッタースピードを30分の1秒にして、取り込む時間の長さを倍にすることによって写真が明るくなりすぎてしまいました。ここで元の明るさに戻すために、レンズを通り抜ける窓の大きさをさらに小さくしてみます。通り抜ける面積をさらに半分、ここを F の8
って言いますね。やってみます。絞りを8に設定しました。軽くなりすぎてしまった写真が窓を通り抜ける光の量を細くして少なくすることによって、はい、よし、はい、これで元の明るさに戻りましたね。こういうふうにシャッタースピード、絞りを調節することで明るさを調節していくっていうところを見てみました。次回の動画では絞りをもう少し開いたり、シャッタースピードを速くしたりすることでバランスをとった写真を撮っていきたいと思います。ではありがとうございました。